ょっと今ピッて定期的に音が鳴って聞こえるかわかんないんですけど、これです一応撮っておきますね。こんにちはハロー留学チャンネル森哲咲ですいっぱい手振っとこう。久しぶりです。とっても久しぶりに今動画を回しています。もう何ヶ月ぶりですかっていうぐらい久しぶりに動画を回しています。私がちょっと喋れるか語彙力が多分なくなっているので、多分というか絶対にとっても不安なんですけど、頑張って喋りたいと思います。私は卒業してからですね、すぐ留学するところに来ました。今ここどこにいるかと言いますと、ハワイに来ました。はい、びっくりですか？私はとってもびっくりしているんですけど、プライベートとかでもハワイに来たことがなかったので、今回この留学の機会が初めてのハワイに来る機会になってとってもびっくりしています。あ、来たんだという感じで、ハワイに来て一番最初に思ったのは涼しいって思いました。涼しいって思うぐらいちょうどいい気温だなって思いました。日本がすっごく6月とかもとっても暑かったので、もう立ってるだけでも汗が出るぐらい暑かったので、こっちはポカポカぐらいの気持ちです。気温です。はい、はい、そんな感じで伝わるかわかんないんですけど、はい。あとはですね、自然が多いのは知ってたっていうか、自然多いんだろうなって思っていたんですよ。ビーチとかたくさんあるし、自然が多いのはなんとなく知っていたけど、思ってた以上に自然ばっかりでした。なんか虫とかも、日本にいないような虫とか生き物とかがいっぱい、鳥とかも全然色違ったりとかして、すごい面白かったり、あとは犬がもう見ない日がないっていうぐらいたくさんいます。なんかスーパーとかショッピングモールとかにも普通にワンちゃん連れて歩いてたりとかするので、はい、いろんなところでワンちゃん見る機会がありますね。私は犬大好きなのでいつも癒されています、はい、あと平日はですね、私は学校に通って帰ってきたら宿題やったりとかして、久しぶりにこの宿題とかいう、もう言葉自体が久しぶりだからすごい、まあ、学生、留学生なので学生なんですけど、なんか何年ぶりっていうぐらいにこの感じがすごく新鮮です。はい、自分が学生だった頃が懐かしいっていう感じです。土日、土曜日とか日曜日お休みの日は友達と遊んだりとかして過ごしています。日本にいる時はカフェ行ったりとかショッピングしたりとかが大体オフの日にすることだったんですけど、こっちは本当に自然がいっぱいあるので、なんだろう、もう日本の時と全然違うような過ごし方をしてますね。ハイキングとか全然やったことなかったんですけど、外で自然で遊んでいますね。はい、なので比べ物にならないぐらいに外に日中出ている時間が増えて、とっても日焼けしました。はい、すごい白いと自分思っていたんですけど、普通にもう今焼けましたね。結構焼けました。自分でもびっくりするぐらい、中学生ぶりぐらいにこんなに焼けたなって思ってます。あ、今ちょっと見えてないんですけどそんな感じです。あとハワイに来てすぐとかは本当に何も知らなかったっていうか、分かっていなかったので、いろんな人に心配されました。普通に何にもしてなくても大丈夫って言われるなんか場面が多くて、あ、大丈夫なのかなって自分でも心配になるぐらい周りの人から心配されましたね。はい、来てすぐとかやっぱりなんか知ってる人とかもやっぱいない新しい環境なので、なんかメンバーとテレビ電話とかそういうのができてすごく嬉しかったです。今も連絡取ってるメンバーいるんですけど、こう頻繁に近況を報告し合ったりとかして嬉しいですね。
はい、あのメンバーの顔が見れて安心しました。うん、嬉しかったです。はい、あとはなんだろう、日本に帰ったらやりたいこととか、日本に帰ったら食べたいものとかが今すごい増えました。何個か、なんか結構あります。はい、やっぱりなんかこっちで食べれるものももちろん全然あるんですけど、日本で食べたいとか、日本で食べたいなって思うものがたくさんあったりとか、そういう感じです。はい、なんかやっぱりあのこんなにも日本から出ているのが初めてなので、ちょっと家を空けるぐらいはありますけど、こんなにずっと帰れてない、日本から出たのはあの初めてなので、すごく新鮮です。はい、あ、こんな気分なんだって思いました。今の近況はこんな感じです。はい、とりあえず元気に過ごしています。はい、まだまだ勉強をしているわけですけれども、はい、これからも頑張って勉強します。はい、というわけで久しぶりにお話できてとっても嬉しいです。はい、嬉しいですか？はい、楽しんでいただけてたら嬉しいです。はい、見ていただいてありがとうございました。はい、これがどうなるかちょっとわかんないんですけれども、はい、また会える日まで元気でね、またお会いしましょう。というわけでバイバーイ。